さんこんにちは、ウプ主のシュラウドです。皆さんこんにちは、アシスタントのシュラミです。今回は前回使用した、ライゼン 5 5600G をとことん冷やして、性能が上がるかどうか見ていきたいと思います。あー確かライゼンは冷やせば冷やすほど性能が上がるんだっけ。ですです。で、それなら簡易水冷を使えばいいじゃん。と思った方もいるかと思いますが、残念ながら検証用の簡易水冷を持ってないんですね。ダメじゃん。まあでも今回用意した空冷クーラーは、コスパ最強から空冷最強までを揃えたので参考にはなるかと思います。ということで今回は、各クーラーの説明と、クーラーごとのベンチマーク、それからエイペックスでのフレームレートが平均60を超えるかどうかを検証していきたいと思います。ということで早速一つ目のクーラーのご紹介です。こちらはサイズのコテツマーク2になります。120mm ファンが一つのサイドフロー型空冷クーラーになります。こちらはコスパの良いクーラーとして有名で、現在でも新品、最安値で3366円で売っております。ちなみに中身はこんな感じです。それでは早速こちらを取り付けていきましょう。それではこちらにクーラーを乗せていくのですが、借り物なのでこちらを使っていきます。すっぽん防止ブラケット。はい、こちらは以前動画にもしたんですが、AMD の CPU をすっぽんから防止するための道具になります。これがあれば何回クーラーをつけたり外したりしても安心ね。ですです。こちらにマウントを取り付けて、グリスを塗って、あ、今回グリス量はすべて目分量になります。ヒートシンクを取り付けて、ファンを取り付けたら完成です。それでは早速、スイッチオン。それでは早速シネベンチを回していきましょう。メモリは 8GB を2枚、速度は 3200MHz でやっていきます。結果はこちら。マルチは 1516 ポイント、シングル 1415 ポイントで、最高温度は71度となりました。リテールとの比較だとこんな感じ。リテールクーラーに比べて、マルチは230ポイントぐらい上がりました。最高温度も7度ほど冷えているのでいいですね。続いて FF14 ベンチも見てみましょう。フル HD の標準品質でスコアが5962の普通判定でした。ちなみにリテールクーラーはこんな感じでした。リテールクーラーよりかはスコアはいいですが、そこまですごい差は出ませんでしたね。どちらかというと誤差なような気もするわね。まあこのぐらいじゃそうですね。では続いてのクーラーに行きましょう。シュラララ。続いてはこちら。白くて人気の AS500 プラスホワイトになります。こちらは今年6月に発売された商品なんですが、結構人気の高い商品なんですよね。同じ型番の黒もあるんですが、黒は持ってないので白で試してみます。ちなみにこちらはお値段、最安値で6820円になります。コテツに比べたら倍ね。ですね。ではこちらも、グリスを塗って、ヒートシンクを乗せて、ファンを取り付けて、スイッチオン。それではシネベンチを回していきましょう。と言っても画面は特に変わり映えがないので結果はこちら。マルチが1566ポイントでシングルが1436ポイント、最大温度が67度でした。先ほど行ったコテツと比べると、温度も下がってスコアも微増してました。同じ構成でクーラーを変えるだけでスコアが変わるって面白いわね。ですね。FF14 ベンチマークもやってみましょう。スコアは5986の普通判定でした。こちらもコテツと比べると微増ではありますね。24ってどのくらいの差なんだろうね。下手したら誤差の可能性も。では次に空冷最強クーラーに出てきてもらいましょう。アサシン3になります。こちらは皆様ご存知の空冷最強と呼ばれる CPU クーラーになります。箱だけでかなりでかいんですけどね。ちなみにこちらは現在の最安値で、9247円になります。急に値段が跳ね上がったわね。そうですね、新品だと1万円近くするクーラーになります。それでは早速こちらも取り付けていきましょう。グリスを塗って、ヒートシンクを固定して、ファンを取り付けたら、スイッチオン。ということでシネベンチを回していきます。ということで結果はこちら。マルチが1661ポイントでシングルが1416ポイント、最高温度は67度でした。
先ほどの AS500 と比べると最高温度は変わらないけど、マルチはアサシン3、シングルは AS500 となりました。あれ、なんでだろうね。まあでも AS500 もかなり冷えるクーラーなんですね。では FF14 ベンチマークも見てみましょう。キャプチャーが途中で録画されていなかったので、最初の部分だけですみません。結果はこちら。スコアは5988の普通判定でした。AS500 と比べると誤差の範囲ですね。つまりクーラーで冷やせてもグラフィック性能は上がらないってこと？ですね、ちなみにアサシン3にした状態で。Apex もやってみたんですが、フレームレートはリテールクーラーの時とあんまり変わりませんでしたね。ってことはリテールクーラーより冷えて CPU の性能は上がるけど、グラフィック性能は向上してないってこと？体感ではあまり感じませんでしたね。あとメモリの量や速度によっても変わるみたいなので、ちょっと構成を変えてみたいと思います。シュララ。それでは検証機からメモリをまずは外していきます。ラッチを外してロックを外していきます。そしたら新たにメモリを増やしていきたいと思います。今回使用するメモリはこちら。G スキルトライデント ZRGB になります。こちら 8GB のものを4本使用します。おお、4本同じのだと綺麗ね。こちらが4本挿した状態のデスクトップになります。特に BIOS 等で設定はしてないんですが、メモリ使用量が 28GB になっています。こちらは内蔵グラフィックを使うときに、GPU メモリをメインメモリから拝借して使う機能があるので、今 4GB 分グラフィックメモリとして使われてるみたいですね。こちらは GPU 項目なんですが、こちらのところに 4GB と記載されていますね。ああなるほど、本来グラボについてるメモリを、CPU にはちょっとしかないからメモリから借りてるのね。ですです。ちなみにこの状態でシネベンチを回してみたんですが、あまりスコア差は出ませんでした。ほんとだ、むしろマルチ負けてるし。ただ FF14 ベンチマークは6318のやや快適に上がりました。おお、これは確かに上がってる感あるわね。ですね、同じ CPU でメモリを変えるとスコアが上がるということは、これなら Apex も平均 60fps を超えるのではないかということで、やってみました Apex。 今回はこちらに FPSAVG という平均を求める項目をつけました。ただこの状態だとロード画面の FPS が高い時や、上空での低い数値も平均に入ってしまうので、地面に着いたタイミングで平均をリセットします。そして終わったタイミング時に AVG が超えてるかどうか見たいと思います。え、内蔵グラフィックでフル HD の Apex をフレームレート平均60とかいけるの？それを試してみます。そしてもうすぐ地面に着きますね。ここでリセットします。こんな感じで計測してみました。結果は平均49、次平均55、次あ平均60超えたけど地面についてないので次平均49。さすがにこのままでは超えないような気がしてきたので、BIOS から GPU メモリ量を増やしてみることにしました。メインメモリから拝借するってやつね。はい、やり方はこのマザーボードだと。セッティングからアドバンセドに入り、Integrated Graphics Configuration を選択。自分で言いなさい。Integrated Graphics を選択。こちらをゲームモードから、フォースモードに変更。すると下のバッファーサイズが選べるようになり、こちらからメモリ量を変更することが可能となります。とりあえずいいか悪いかわかりませんが、最大の 16GB に変更して再起動します。このやり方はマザーボードによって違うので、やりたい方は各社ページをご確認ください。平均51、次。平均57、惜しい、次。お、平均67？あ、でもこれ地面ついた時リセット忘れたんで脳幹ですね。おい、ちゃんぽん取ったけど平均47。いろいろ設定を変更したりしてやってみたんですが、残念ながら平均フレームレート60を超えることはありませんでした。あら、残念ね。シュラララ。ということで今回はRyzen 5 5600G 単体で Apex の平均フレームレート60を超えるか、いろいろ試してみたんですが、
残念ながら私の手持ちでは平均60を超えることはできませんでした。まあでもクーラーを変えて、少しは良くなったんだしいいんじゃない。ですね、むしろ内蔵グラフィックだけで。フル HD の APEX をあそこまで遊べたので良かったかもしれません。それから最後に、今回検証したまとめはこちら。シネベンチのマルチに関してはアサシン3が、シングルは AS500 が結果としては良かったです。まあリテール以外は誤差っぽい感じもしましたが、温度に関しては 140mm が2枚付いてる AS500 とアッサシンが強かったですね。あと FF のベンチマークの結果としては、メモリを増やせばそれだけスコアが上がるってのがよくわかりました。確かにメモリ量でスコアが変わるなら、今後の検証は、一体何ギガでやればいいんだろうね。悩ましいところではありますね。ということで、今後ともいろいろと検証していこうと思います。ご視聴ありがとうございました。シュラララじゃんけん、じゃんけん、ポン。またね。